にずっと行って左ずっと来たらこの戻るときにちょっと入るの分かります？中にもう今入るんです。戻るときちょっと奥行くの分かります？見てるのがこうなったからやりたくなってるからじゃないです。ここまで来たときには全然入らないんだけど戻ろうとしたときに入るんですよ。そうそうそう、これでいいんです。これで抜ける。全体的にこう狭くしていくってイメージです。ここだけこういうふうに狭くする。でも狭くなるんです。指1本分の太さだけ柔らかくしようとできるんです。こう斜め奥の方へこう柔らかくしようと思って指1本分の太さだけ柔らかくしようってこともできるんです。くり抜いたようにもできる。